昔、太古の人々は柳瀬川のほとりに点々と小さな集落を作り住み着いた。広い土地、清い流れ、豊かな緑、そして澄み切った大気があったからだ。今、宇宙時代の朝、窓を開けて吸い込む清らかな大気、日に映える緑、心よい小鳥のさえずり。今日の営みの音が風に乗って流れ始める。町の内外で働く人々が行き交い、陶工の子らが明るく歩み、笑顔で交わす街角の挨拶。年老いた人を敬いいたわり、幼子や病む人、体の不自由な人々に思いやりの心を寄せる。誰もが決まりを守り譲り合い、子や孫のためにより良い環境と風習を残す努力を続ける手作りの町に活気があふれる。日が緑の影に沈み、やがて安らぎの夜が訪れ、一日の営みに快く疲れた心と体を癒し、静かな眠りにつく。夢に描くのは一つの輪、隣人と肩を組み、世界の友と心を通わせる。ふるさと清瀬をこのような町にするため、私たちは未来への道しるべを今ここに立てる。